ライオンズフェスティバルズ期間中の7月26日から7月28日の3試合でオリーブ、ブルーベリー、ハーブセットの苗木を先着で配布することになりました。近年都市部では30度を超える真夏日や熱帯夜になる日が大幅に増えています。毎日暑いよね。この暑さは都市部で緑地や自然が減っているために起こるヒートアイランド現象が原因の一つなんです。ライオンズフェスティバルズではエメラルドユニフォームが球場周辺の豊かな自然をモチーフにしていることから、公益社団法人埼玉県緑地推進委員会を通じて緑を増やす活動を支援することになりました。球場でもらえるこの苗木を家の庭やベランダ、身近なところに植えて緑を増やして、みんなでヒートアイランド対策をしましょう。レオやライナもちゃんとお家に植えてね。3日間とも先着での配布になるので、チケットの購入と来場はお早めに。詳しくは球団オフィシャルウェブサイトをご覧ください。球場でお待ちしてます。